データが読めなくなった SSD への対応についてです。まず大切なのは、無理に触りすぎないことです。何度も再起動したり、抜き差ししたり、復旧ソフトを試すほど状態が悪化することがあります。次に、初期化やフォーマット、チェックディスクはすぐにしないこと。状態によっては読めたはずのデータまで壊してしまうことがあります。もし認識する瞬間があるなら、最重要データから先に確保します。それも難しい状態なら、作業をやめて状態を変えないことが最優先です。直そうとする前に、触らないという選択肢でデータを守ってください。